2012年ヨーロッパ撮影旅行飛行機バス TGV のルートをたどる第7編第8日6月6日ライン川を下りケルン大聖堂を見て帰国の途へ5時半起床6時半朝食本日はフランクフルトのホテルを出てまずバスでリューデスハイムへリューデスハイムから船でライン川を下りザンクトゴアハウゼンへ昼食後バスでケルンへ大聖堂を見学した後バスでホテル経由フランクフルト空港へ飛行機で東京へ7時45分出発甘みが増すんですね。そして、さらにね霜が降りる、ようになりますとそれが、ラインがもう見えてきました。8時半リューデスハイム着川下り出発の9時15分まで有名なつぐみ横丁などを散策朝早いので船待ちの人ばかりワイン酒場もまだ開いていません1982年に来た時は昼時だったのでこんなににぎわっていましたライン川下り乗船場へ9時15分ライン川下り出発11時5分ザンクトゴアハウゼン着それではお城などを紹介します。まずはエーデンフェルス城とネズミの塔です。1211年建造、現在は廃墟。マインツの司教がここでネズミに食い殺されたのが名前の由来。次はラインシュタイン城です。11世紀建造、現在は古城ホテル。次はライヘンシュタイン城です。帝国石城ライヘンシュタイがそびえていて、あるいはファルケンブルク城塞とも呼ばれています。11世紀初頭建造、現在は古城ホテル。次はゾーネック城です。1010年建造、現在は見学家。次はシュターレック城です。シュターレック城は中世の最も有名な大城塞の一つです。12世紀建造、現在はユースホステル。1982年にはお城の中に入ってきました。次はプハルス城とグーテンフェルス城です。14世紀建造、現在は博物館。1200年頃建造、現在はホテル。次はシェーンブルグ城です。12世紀頃建造、現在はホテル。次は待望のローレライです。
雷像がありますが気がついていません。1982年には頂上まで行きました。さっきのローレライ像はここです。ここにもローレライ像があります。次はラインフェルス城です。1245年建造、現在はホテル。最後は猫城です。14世紀築城、現在はホテル。これだけ見てきました。11時5分、ザンクトゴアハウゼンに着きました。船着き場のそばのレストランで昼食。12時、ケルンに向けて出発。それではもう間もなく下車いたしますので、ぼちぼち降りられる準備をしてください。14時10分、ケルン大聖堂着。なっているわけでございますけれども、大聖堂15時半、フランクフルトへ向けて出発。18時ホテル着。ライン川下りに参加しなかった人たちを乗せて18時15分、空港に向けて出発。行き先は第2ターミナル。18時45分、空港着。チェックインを済ませ、パスポート検査を通って出国エリアへ。免税店やファーストフード店で時間を潰し、搭乗ゲートへ。21時5分出発。6月7日15時15分、成田着。全員無事帰国。成田エクスプレスで東京へ。
18時過ぎ自宅帰着。バスに乗りに行ったような旅もやっと終わりました。本当に疲れました。